アインツ様、シャルティアがご面会を求めております。シャルティアが？アインズ様、ご機嫌うるわしゅうぞん。お前もな、シャルティア。それで私の部屋に来た理由は何だ？もちろん、アインズ様のお美しいお姿を目にするためでありんすえ。ならば満足でしょ。いやでありんすね、おばさんは。賞味期限切れのせいか、世話しなくて。そういうあなたは食べるところがあるの？食品ディスプレイは大量に盛り上げてるみたいだけど、実際はねえ。殺すぞてめえ。誰が賞味期限切れだ、こら。両者とも辞儀はやめよう。はい、アインズ様。で、何用だ、シャルティア。これから訓命に従いまして出立し、先に出たセバスと合流しようと思っておりんす。今後少しばかりナザリックに帰還しがたくなると思われんすから、そのご挨拶に参りんした。そうか、シャルティアよ。油断せずに務めを果たし、無事に戻ってこい。はっ。では失礼いたしんす。では私もそろそろ出かける準備をしようか。確かエランテルだったな。ここから一番近い町だという報告を受けた。アルベド、留守番を頼んだぞ。アインズ様、必要なものはすべて整いました。違う、モモンだ。そしてお前は戦闘メイドのナーベラルガンマではなく、モモンの冒険者仲間のナーベだ。申し訳ありません、モモン様。様もつけなくてよい。あ、モモンさ、呼び捨てでも構わないが、とりあえずこれでいいだろう。すぐにエランテルに向けて出発だ。
お待たせっすよ。くだらない、この一撃を食らえ。バリザシャードバックショット。一撃を食らえ。それでこの下等生物の処分はどうなさいますか。失礼、冒険者に登録してもらいたい。こちらの依頼から一つ選び、無事解決すれば登録できるようになります。何でもいい、一番難しい依頼を頼む。では明日までに魔獣を5匹討伐する、こちらはいかがですか。承知した。
一撃を食らえ。死の支配者、オーバーロードに栄光。支配者、オーバーロードに栄光。わからないところでもありましたか？いや、依頼は完了した。まさか。スライムからドロップしたものだ。数も合っているはず。え？ああ、はい。これで冒険者の証をもらえるか。少々お待ちください。こちらはお二人の冒険者の証です。モモンさん、ナーベさん。確かに受け取った。ところで、近くにおすすめの宿はあるのか？それなら、冒険者御用達の安宿をおすすめします。冒険初心者にとってうってつけのところですよ。わかった。教えてくれて感謝する。シャードバックショット。ありがとう。
記憶だろ。バリジェル。楽しんでくれ。シャードバックショット。くだらない、この一撃をくれ。やたっぷり楽しんでくれ。刺激をくれ。いや、バリジェル。くだらない、この一撃をくれ。やシャードバックショット。刺激をくれ。はあ、やっやっはっくだらない。いや、刺激をくれ。シャードバックショット。やっバリジェル。はあ、この一撃をくれ。お待たせっすよ。刺激をくれ。くだらない。いや、シャードバックショット。はあ、この一撃をくれ。刺激をくれ。やっっくだらない、この一撃をくれ。バリジェル。死の支配者、オーバーロードに栄光。
二人部屋を希望したい。食事は不要だ。カッパーのプレートだろう。一日七どうか前払いだ。おーおー、お前金持ちのようだな。しかもいい女を連れてよ。どうだ、一晩俺に貸してくれたらお前らを俺のチームに入れてやってもいいんだぜ。許してくれ。あまりにも雑魚にふさわしいセリフに笑いをこらえきれなかった。てめえ、刺激をくれ。この一撃をくれ。刺激をくれ。バリス、さすがに余裕だな。なんなら、ちょっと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 、あんた何すんのよ。あんたのせいで私のポーションが割れちゃったじゃない。弁償しなさいよ。ポーション、私が倹約に倹約を重ねて貯めた金なんだよ。金貨1枚と銀貨10枚よ。あんたさ、ご立派な鎧着てるぐらいなんだから、治癒のポーションぐらい持ってるんでしょ。現物でも構わないからさ。持ってはいるが、これで問題はないな。
クション？ねえ、ひとまずは。このような場所に至高の御身が滞在されるなど。そう言うな、ナーベ。我々の目的はこの都市で冒険者の身分を得て名を広めることだ。こうやって身分にふさわしい生活をするのも悪くない。あの不快な女はどういたしましょうか。彼女は我々より格上のアイアンのプレートだ。後輩たる者、多少は顔を立ててやろうじゃないか。時に質問なのだが、人間をどう思うか。ゴミです。こいつもか。なあでよ、その考えを捨てよとは言わぬが、敵対的行動を誘発する考えはできる限り慎め。かしこまりました、アインズ様。この町にいる間は私をモモンと呼べと言っただろう。はい、モモンさ、うん。少し間抜けだが、まあいい。少し出かけてくる。ついてこなくてよい。は。物分かりの悪い連中にはもう一度教える必要がある。こそあの黒い鎧野郎に吠え面をかかせるのだ。お前らはとことん雑魚にふさわしい言動しか取らないみたいだな。どうしてここに。すまない、雑魚のせいで予定が狂うのは嫌でね。ここでやめるというのなら。いくら強くてもこの人数にはかなうはずがない。やれやれ、ならば。この世界の冒険者か。夢がないな。これはまさか神の血。どこで手に入れた。私は金貨8枚だ。わしに売ってくれ。妥当な値段だと思うよ。だが付加価値も考えると、あんたを殺してでも奪い取りたいという人間が出てくるじゃろう。
若いのにグズグズするな。おばあちゃん、お客さんが怖がってるよ。それじゃ代わりに提案だけど、ここか。おやおや、ついに無垢な私に手を出すんすか。シャードバックショット、うん、くだらない。はっ、この一撃を食らえ。仲間を守るのが責務である。次はコブリンさん、助けて。いや、この一撃を食らえ。まずい。一撃を食らえ。
シャードバックショット。この技で華麗に魂たちを狩りましょう。一撃を食らえ。バリス、やった勝った。シャードバックショット。シャードバックショット。バリザ、この技で華麗に魂たちを狩り、この一撃を食らえ。やくだらない、この一撃を食らえ。さすがに余裕だな、これは。シャードバックショット。くだらない、こい。好きな表情っす。シャードバックショット。くだらない、この一撃を食らえ。この技で華麗に魂たちを狩りましょう。死の支配者、オーバーロードに栄光。バリザ、シャードバックショット。この技で華麗にたま、この一撃を食らえ。この一撃を食らえ。バリザ、私に突き、いや、バリザ、いや、
げるなら今のうちよ。死の支配者、オーバーロードに栄光。シャードバックショット。この技で華麗に、あ、下等生物風情。さすがのみだな、これは。ナーベラルも字を読むことはできないしな。これを受け取り。申し訳ありません、こちらはミスリルプレートの方々への依頼でして。私の連れは第三異界魔法の使い手だ。そして私も彼女に匹敵するだけの戦士。これでも無理だというのか。申し訳ありません。でしたら私たちの仕事を手伝いませんか。うん、よかったら上で詳しい話をしましょうか。私が漆黒の剣のリーダー、ペテル・モークです。ルクルット・ボルブ・レンジャー。ダイン・ウッドワンダー、ドルイド。よろしくお願いする。
そして最後にマジックキャスターであり、チームの頭脳、ニニャザ・スペルキャスター。よろしく。しかしペテル、その恥ずかしい二つ名やめません？え、いいじゃないですか。彼は魔法適性というタレントを持っていて、天才と言われる有名なマジックキャスターで、魔法習得に至る時間を5割ほど短縮できるらしいんです。それはすごい。まあ私よりもっと有名な人がいますけどね。バレアレ氏であるな。ほう、そのバレアレという方はどんなタレントをお持ちなんですか？ウフィーレやバレアレといって、彼のタレントはあらゆるマジックアイテムを使用可能というものでして。その人間危険かと。分かっている。それで今回の仕事の話なのですが、このエランテル周辺に出没するモンスターを狩るのが目的です。モンスター討伐ですか。仕留めたモンスターの強さに応じて町から組合を通して報奨金が出ますよね。なるほど。ドロップアイテムを手に入れるようなものか。それで失礼ですが、モモンさんの実力を確かめさせてもらえますか？わかりました。責務である。次はこちらの番だ。この実力とは。これじゃこちらが得した気分だ。ところでお二方はどのような関係なんでしょうか？仲間です。ナーベさん、惚れました。一目惚れです。付き合ってください。黙れナメクジ、舌を引き抜きますよ。厳しいお断りの言葉ありがとうございました。ではお友達から始めてください。ウジ虫が目玉をスプーンでくり抜かれたいの？くー、その冷たい眼差しがまた。仲間がご迷惑を。いえ、こちらこそ。ではお互い準備をしてまたここで集合しましょう。わかりました。こちらは準備ができました。それではすぐに出発しましょうか。はい。モモンさん、ご指名の依頼が入っております。一体どなたが？はじめまして。僕が依頼人のウフィーレア・バレアレです。薬草採集のためにカルネ村近くの森まで行くつもりで、その護衛を探しています。今まで頼んでいた方が別の町に行かれたようなので困っていたんです。
そんな時にちょうどモモンさんがあっという間に上のランクの冒険者の方を吹っ飛ばしたって噂を聞いて、こうして依頼させていただきました。漆黒の剣の皆さんも一緒ならなおさらです。討伐したモンスターのドロップ品は各自必要な分を取っていただいて構いません。いかがですか。私の方は問題ありません。ならこの依頼引き受けさせていただきます。ありがとうございます。では早速出発しましょう。ちわー、カジちゃんいる？その挨拶はやめないか。誇りあるズーラーノーンの名が泣くわ。冷たいな。これ持ってきてあげたんだよ。それはエイジャの学館、スレイン報告の再秘宝の一つではないか。可愛い女の子がこんな変なものしてたからさ、奪ってあげたら発狂しちゃったんだよね。そのアイテム適合するのは100万人に1人。使える者がいなければただのガラクタに過ぎまい。だからさ、同じ秘密結社の幹部として協力しない？素晴らしいな、クレマンティーヌ。すぐにでも死の祭典を始めようじゃないか。